士が集まる劇団、それがトマツ塚歌劇団。近年男前の都会、いわゆる真のトマツジェンヌの存在が影を潜める中、そんな現状を打破すべくさまざまなシチュエーションでも使用でき、最後キュリーとなる一言を募集している次第である。ということで、よーくご紹介。私は今津春子。
ルバム4からずこういうのが入るんですが、5周年お楽しみコード、これなんじゃらほいほいと思われていた方、実はですね、このベストアルバムの投票コードとなっているということで、ぜひね、このコードを使って投票していただけたらなと思います。特設サイトもなんかできたようなので、詳しくはオフィシャルサイトの方をご確認ください。そして、こちらも発表させていただきました、お好み焼き道頓堀さんとですね、私たちスフィアなんとコラボレーションを出させていただくことが決まりました。はい、ポンポコポーンということで、こちら7月25日から8月31日まで、まさに夏休みの終わりで道頓堀さんと、お会いさせていただいて、それぞれあったり、あとご注文していただくともらえるものがあったりとか、そうですね、楽しいスフィア尽くしであったりもしますので、ぜひ皆さんも食べに来ていただけたら嬉しいなと思います。そしてソフィア5周年ですね、フォトブックプラミソフィアが8月7日に発売になります。中身が持ってきたにもなります。このプラビアがあったりとか、水曜日みたいなソフィアの動画があと第1回から最新回が出されたりとか、だったりとか、あとね、ロング対談がなんとなくこういうのが入っております。こちら4人で一緒に喋っていただく会などもありますのでね、ぜひチェックしてみてください。その他にニュース情報やツアー情報と詳細、最新情報は公式サイトプラネットスフィアをチェックしてくださいね。なんと次回の放送は8月16日土曜日。帰省してきたりの方もいらっしゃると思いますが、ここに来てください。この時間の流れとなってしまう方、ここに来てくださって本当にありがとうございました。行ける地域の方はまたこのお付き合いよろしくね。さあ、一部の地域の方はここでお別れとなりますが、先日7月15日、日本放送が開局50周年を迎えました。おめでとうございます。今日はそれを記念して作られた豪華アーティストによる日本放送開局50周年記念ソングなどが披露しております。ゆず、モイドクローバー Z、バックナンバー、大原さくら子、あと松任谷由実で忘れられるミュージック。時にやるやつだよね。あ、そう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 。今回あんまなかったじゃん。負けてもないさ。